これは中国から先ほど届きました、あの小型旋盤用 の、 あのチャックですね、直径、100ミリのものですね、まあ、あの中国製で、まあ、ビッグマークの互換品ですね、ビッグマークの VM100 というあの、まあ、世界的にあの有名なチャックがありますが、それの、まあ、互換品ということで、まあ、そっくりさんで寸法とかその辺は同じなんですが、一部ちょっと、違うところありますけども、まあ何がいいかというと、これはあの値段が安いということですね。あのまあ自宅まで配送してもらって1万300円ぐらいですね。まあ最近中国から来るものは信頼性が高くなって送られてこないなんてことはなくなってきましたね。なんかこれも2週間以上かかると言ってたんですけども、8日間で到着しました。注文してから8日間ですね。でまあこういう箱に入ってて、まあアレンキーが2個ですね、それから後ろの蓋をこう開けるレンチですね、これもついてますね。それからスクリューですね、ここへつけてスクリューチャックとして使うもの、それからまああんまり必要ないんですけど英文の取扱説明書ですね、まあ、真面目になんか作ってるというかありますね、まあ、これなくてもまあ私の場合は使えるんですけども、それでちょっとこれが変わったところはですね、チャックインサートがないんですね。でチャックインサートっていうのはこういうものですね。これはVM100 用のものなんですけども、チャックの裏側にこういうふうに入ってるんですね。でこのネジでは共通で、本体チャック本体は共用して、このチャックインサート交換することによって主軸の径の違う旋盤用として、まあこれは1インチ ×8TPI ですけども、これは1インチ 8TPI ですね。でこれを差し替えることで主軸の径の違う旋盤用として使えるようにしてるんですけども、これの場合は直接本体にネジが切ってあるので1インチ 8TPI のですね、それ以外のものはここをまあ、ネジを違う仕様のものについては別のネジを切るということなんでしょうね。この部分にネジを切るだけなんですね。だからこれは1インチ 8TPI 用ですけども、だからこれを違う径のものに使おうとしても使えないということですね。なんかこのようなチャックで2種類のインサートがあるようなことを書いてあるやつもありますけども、この方法ではできないですね。1種類しかできないですね。まあ、こういうタイプのものであれば2種類でも3種類でもこれ違う径のものをこれを準備すれば異なる径の主軸の旋盤で使うことができるということですね。でこのまあ裏のこのデザイン見ましても、これ完全にビッグマックの VM100 の真似をしてますね。同じデザインですね。これマックス RPM3000 というのもビッグマークのものに書いてあるのと同じですね。で2箇所にこうネジがあって、このネジを外すとですね、内側のギアの構造が見えますので、ちょっと開けてみましょう。これ先ほど開けましたけども、これビッグマークのものと同じですね。はい、こんな感じですね。こんな感じでちょっとこう回すとこれ硬い渋いところがあるんで、このギアのオイルはないのかと思って、まあ、グリスを入れたんですけど関係ないですね。これはグリス、ここのギアの問題じゃなくて、これ場所によってこう硬いんですね、この回す力が。まあそれは別のところに問題があるので後ほど調べてみたいと思います。この錠を外して確認したところ、原因が分かりましたね。これ回して硬いのはですね、この辺
こう動くんですね。これあのこれだけ硬くて動かないですね。これもちょっと硬いですけど、これここの隙間が少なくて、動かないんですね。もうちょっと外側に持っていくと、ここだと軽いんですよね。そうするとこれ多分動くと思うんですね。これはこれだこいつが一番硬いんですね。これなんか鉄がこの幅がこいつが太いのか、この外側のこのあれが狭いのか分かりませんけど、これがなんて言いますか、隙間がほとんどなくて動きにくいんだと思いますね。だからこれを外して少しヤスリで削ると動きやすくなると思います。ちょっとこれは後でやってみたいと思いますけど、ここの外側のこの辺は軽いんですね。それでこうやっていくと締めていくと、ここで重くなっていくんですね。これなんかゴミが入ったかなんかで回りにくくなってるような感じなんですけど、これ新品ですのでゴミは入ってないんですけど、まあで最後のとこは柔らかくなってきますね。だから真ん中中間部分が重いんです。この辺重いですね。それはこの辺はよく動くて、これもちょっと渋いんですけど、これはまだ動きますね。だからこれは原因じゃなくてこれだと思いますね。これは1番ですね。1番 の, このバック錠ですね。これをバック錠と言いますけど、この錠の後ろにあるのでバック錠というんですけど、こいつがこの幅をここを少しヤスリで削るというようなことをやれば修正できると思います。だいぶ柔らかく何て言いますか、軽くなりましたね。ちょっとこの辺りが重いんですけど、まだ少しこの重みが感じられるんですけど、こっから軽いんですね。こちら側もはい、軽くなりました。
まだ少し引っかかるとこ重いとこはありますけど、まあ最初よりだいぶ良くなりました。これで使っていくことにします。もう分解するのめんどくさいのでこのままにします。このビッグマークの VM100 にそっくりのこの、中国製のチャックですけど、まあ、ちょっと細かな問題はありますけども、値段が非常に安いということで、非常にいいんじゃないかと思います。ほとんど VM100 と変わらず、こうチャック の, 開く爪 の, 上の開くのも大きいですよね。これ、まあ、VM100 と同じですから。それでこういう上ですね、これは取り付けがビッグマークと同じだなので、ビッグマークの出している上は全て使えると思います。これまあこの中国製としてはこの上は発売してないですね。発売してるの見たことないですので、まあこういうふうに締めることができますね。これ標準でビッグマークのチャックを買うと ついてくる標準の爪と同じサイズ の, ものですね、これは。まあこのチャックについてはおすすめできると思います。最後までご覧になっていただきありがとうございました。